正直来る時めちゃくちゃ怖かったんですけど、あの開けたら全然そうでもないなという感じが。いや、失礼。気配はないです。向こう側に軽トラックがありますけど、ナンバープレートは多分ついてないです。大丈夫か。あそこにかやぶき屋根の、あの家屋があります。
門柱があります。多分っていうか、あそこに高原小学校跡って書いてあります。ここに多分学校があったんです。昭和52年10月吉日書いてあります、ね。ここに学校があったんですね。柱には何も刻まれてない。なんか屋敷が見えてきました。割と大きいです。しかも立派ですから、これどうなんだろう。一応現在地が橋を渡っていきます。めちゃくちゃ立派な屋敷ですね。なんだろう、ね、しかトブキって書いてある。全然分かる。なんだろう、何が何だろう、全く分かる。抜けそうですね。っていうか絶対抜けるよね。これ歩いたら抜けるよね。いける、
かまどかな。屋根の瓦が落ちてきてます。かまどですよね。炊事場です。布団も綺麗です。すみません、失礼しました。本当にトゲがすみませんでした。すみません。おお、蜂の巣は。もう引っ越しされてるみたいな。よいしょ。すみません。すごい。現場は広い。庭ですか、ここ。よく考えたら。崩れてます。ここで本当に大きい足。お墓が上にあります。
擦りそうで本当怖いです。